を見ながら食べることが楽しいのですから、何を食べても美味しいと思いますが、遠足のお弁当のように、食べやすい、手に持ちやすい工夫があるといいですね。おむすび、おにぎり、サンドイッチ等は定番ですよね。また、味付けも、醤油等が必要のない程度がいいですね。では、どうぞ。桜の季節限定のお弁当を紹介したビデオが話題になっていました。花見をしながらデパ地下で購入したお弁当を紹介したもので、この季節ならではの食べ物が数多く登場しています。そんなビデオに、海外からは多くの絶賛の声が寄せられていました。桜祭りだから、デパートでお弁当を買う。日本のデパートは、地下に食べ物があるから覚えといてね。大好物のエビマヨがいる。20% オフだ。今日は運がいい。もう散ってる。見逃した。もっと綺麗なのを探そう。中国語だらけで、中国にいる気分だよ。俺も、一緒にブルーシートで寝たい。気持ちよさそう。ここはアルコール持ち込み禁止だよ。お茶はいいけど。緑茶はドリンクの王様だね。お弁当1。タケノコが美味しい。昆布がプレゼントみたいに綺麗だね。美味しいから怖がらないでね。大好きな二枚貝だと思う。柔らかくて美味しい。ご飯と漬物が合う。ご飯が薄味だから。桜の形をしてるよ。甘くて美味しい。これ花だ。美味しいね。エビマヨ。大好物だよ。でっかいエビが入ってる。美味しすぎる。説明が難しい。味噌和え。玉ねぎだ。強烈だ。味噌は強烈な味がするから。ちょっとリッチすぎるかな。インゲン。こりゃうまい。ごまと胡椒が混ざってる。甘いソースにつけてある。大学芋。さらに甘くしてある。甘いフライドポテトみたい。指を舐めるくらい美味しい。サバ味噌。日本ならどこでも売ってる。美味しすぎる。ソースが濃くて柔らかくて。米沢牛。本物の認定もついてる。和牛は高いから小さいのを買った。10ドルのやつ。買った時は温かかったけど冷めてる。醤油ソースで程よくマリネされてる。お弁当に。お品書きがある。50種類くらいあるね。この盛り付けを見てくれよ。日本のフライドチキンはすごく美味しいよ。食べるのがもったいないくらい綺麗だね。箸の練習をするなら豆をつかむのが一番だよ。もち米だ。すごく粘り気がある。基本的に味はない。なんだろう。デザートかな。ポテトのゼリーみたい。こんなにカラフルなお弁当は初めて見たと思う。桜餅。葉っぱは食べるべきじゃないと思う？葉っぱが酸っぱくて中が甘い。葉っぱの味だよ。好みじゃない。ちまき。あんこが入ってる。甘くてもちもち。餅は好みじゃないけど、日本では一番人気のあるスイーツだよ。団子。他のほど甘くなくていいね。色で味は変わらない。みたらし団子。一番を取っておいた。完璧だ。すごくクリーミーで美味しい。餅を買うならこれだから。一番だよ。6分の4点。思ったほどお腹と折り合わなかった食べ物があったから。種類の豊富さや盛り付けはポイント高い。季節によって内容も変わるしね。海外の反応。お弁当はいつ見てもすごく美味しそうに見える。お弁当を食べるのを見るのはすごくワクワクするから好き。明日は初めての餅を食べてみるつもりだよ。カラフルですごく綺麗だね。私はビーフを食べずにはいられないけど、すごく美味しそうだから。あのビーフのお弁当は吉野家みたいだね。日本のデパートのフード売り場はすごいね。飾り付けやサービスが一級品だよ。前回、君が新年のお弁当を食べてたのを覚えてる。国を挙げて祝い事をするなんて素晴らしいね。ワシントン DC の桜が満開になってるよ。本当に綺麗だね。どれもすごく美味しそう。
野菜の味噌を食べてみたいな。ご飯によく合うんだろうな。サバも。私もサバは大好きだよ。最後の弁当は信じられない。綺麗すぎ。餅は大好きだよ。好みじゃなくて気の毒に。桜関係のものは大好きだよ。昨年、行ってきた。すごく恋しいな。本物のお弁当を食べて、箸の練習をしてみたいよ。今でも、日本には芸者がいるの？なんで、アメリカには、こういう綺麗なものがないの？桜のお弁当が最高だね。素敵すぎる。桜の木が本当に綺麗。大勢が見に行ってるんだね。日本人は自然を大切にしてるから嬉しくなる。中国にいるみたい。よくわかる。中国人は世界中にいるからね。エビマヨが超美味しそう。餅を食べてる間、残りのエビマヨ食べるのをずっと待ってたよ。エビマヨが美味しそう。食べてみなくては。私も左利きだから、箸を使い方を教えてほしい。すごく下手だけど、頑張ってるよ。エビに、マヨって、すごく変な組み合わせに聞こえるんだけど。なんでそんなにマヨ好きなの？君は、食べる時に音を立てすぎだよ。富士山の9合目で食事したことある？少なくともふもとで。オープンしてる時に行った方がいいと思う。日本人はパイを食べるの？アップルパイとかチェリーパイみたいなもの。パイを見たことない気がする。時間帯や場所によっては肌寒くなりますので、温かいお茶なども持参するといいですよ。花より団子とも言いますから、美味しいお弁当を作って楽しんでくださいね。